うなそう。いやでも有名な曲はやっぱりほら著作権の問題があるから。確かに。ちなみに本当に海勝負はダム、サイバーダムにも入ってますし、おアマゾンさんや全国のレコード屋さんで東リカの名前で一応買えますんで、B 面の方ですけど、片栗の里という CD に入ってます。海勝負ですか？じゃあどうしよう、じゃあ3番。演歌のしきたりがあって、あの2コーラスで歌うときは1番と3番を歌うっていう決まりがあるんですけども、これは、すみません、ちょっと栃木なまりですみません。なぜかっていうと、ストーリーがやっぱり始まったら最後終わらないといけない、やっぱり物語を歌うので、演歌とそういう日本語を大事にするので、1番歌ったら今度、もし2コーラスで終わるなら3番を歌ってくださいって、一応教育を受けました。はい。で、今度歌うんですよね。ぜひぜひ。じゃあ、すいません、また歌います。どうぞして。海を外し、白い体、そよぐ波に舞い、想いを乗せて、揺れて咲いてる。